今ね、福袋じゃないで正月セールに来てるんですけども、見てください。めちゃくちゃ安いです。めちゃくちゃ安くて、今からね買い物をやるんで、元旦にこの動画をね公開したいと思います。買い物動画いくら使うのかですね。本当は元旦にやりたいけど31日に今回来てるんですけど、元旦だったらここがねうわーっともっと超豪華バージョンになったりするらしいです。ストイスト RT の福袋とかあったし、皆さんお楽しみに。